ウクライナ侵略は2022年2月24日にロシア軍がウクライナ領内に侵入して始まったことは、みんなも知っている通りだよ。半年を経過した8月29日に、ウクライナのゼレンスキー大統領が南部ヘルソン州での反攻を宣言したよね。ああ、南部のみならず東部のハルキウ州やドンバス地方のルハンシク州、ドネツク州においてもウクライナ軍が優勢となってロシア軍を劇的に追い詰めているな。そうだね。さて今回は、ウクライナ東部戦線ではウクライナ軍が着実にロシア軍を撃退していることについて、詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。北東部のウクライナ第二の都市ハルキウ市があるハルキウ州において2月下旬時点では、ロシア軍によって州の多くのの地域が占領されていたんだけど、9月にはウクライナ軍が短期間で幅広い地域を奪還していて、ウクライナのマヤル国防次官は9月13日に、北東部ハリコフ州でウクライナ軍がロシア軍から奪還した地域が約3800平方キロに達し、300以上の集落と約15万人の住民を解放したと発表しているよ。また、ゼレンスキー大統領は同13日、9月に入って以来東部と南部の合計で、ロシア軍から約8000平方キロの国土を取り戻したと表明していて、ロシアは、ウクライナ2月24日の侵攻以降に奪ったウクライナ領土のおよそ 10% 以上をわずか数日のうちに失ったことになるね。ハルキウ州に駐留していたロシア軍は、ウクライナ軍の勢いに恐れをののき、戦車や装甲車などの戦闘車両を破壊もせずそのまま残したばかりか、弾薬や果ては戦闘糧食なども放棄して、ほぼ海藻状態で東に向けて撤退したんだが、この撤退は、ロシア軍が侵略開始後間もなく、ウクライナの首都キーウの攻略に失敗して退却して以来、それを上回る最大の敗北の一つとなったぜ。ロシア軍の侵略が始まってから200日目を迎えた9月11日に、ゼレンスキー大統領はビデオ演説で、東部や南部の地名を挙げあなたたちは一歩一歩、すべての前線や都市や村でロシア軍に食らいついているとそこで戦う前線の部隊を鼓舞しているよ。ここまで戦えている要因の中には、間違いなくゼレンスキー大統領の存在も関係しているよね。それらの地名の中で反攻開始から早々と奪還したイジュームは、ロシア軍が制圧後、南東部のドネツク方面に向けたロシア本国からの物資輸送の拠点としてきたため、ウクライナがここを取り戻した意義は大きかったんだ。アメリカのシンクタンク戦争研究所は、イジューム奪還によってロシア軍がドネツク州全域を制圧することはかなり難しくなったとの分析を発表し、ロシア軍はイジュームから撤収した理由を部隊の再配置としているんだけど、戦争研究所では周辺を包囲される事態から逃れるため大急ぎで逃げ出したと指摘して海藻状態であったことを明らかにしているよ。反攻に転じてから3週間が経ち、ウクライナ軍の進撃スピードは落ちているものの、25日にはドネツク州のクラマトルスク市近郊で、攻勢に出たロシア軍を撃退したことをウクライナ軍が明らかにしているほか、ザポリージャ州の東部においてもハイマースなどを使用した長射程砲撃によってロシア軍の榴弾砲などの火砲などを破壊し、さらにメリトポリに近いトクマクに保管されていた S-300 防空ミサイルシステムを、ミサイルや弾薬などとともに破壊したとしてウクライナ軍参謀本部が発表しているよ。ウクライナ軍によるこの快進撃は、支援をしていたアメリカや北大西洋条約機構NATO諸国もここまでとは予測していなかったと思われるんだが、その裏にはウクライナによる巧みな戦略と、ロシア軍が抱えていた多くの問題があったんだよな。ウクライナ独立記念日の8月24日から5日後の29日、南部ヘルソン州のドニプロ川ドニエプル川西岸地域にあるヘルソン市と水力発電所があるノバカホフカまでの全域で、ロシア軍の連絡を途絶させるようにウクライナ軍が攻撃を実施し、ノバカホフカのダム上の橋を完全に破壊し、各所に設置されていたロシア軍の橋家を使ったフェリーを破壊したよね。すでにヘルソン市に架かるアントノフスキー橋にはロケット弾を多数撃ち込み、隣接する鉄道橋梁やロシア軍による船橋も破壊しているほか、ヘルソン市の北にあるインフレット川のダリフスキー橋も再度破壊するなどして、ドニプロ川西岸へのロシア軍補給を完全に途絶しているんだ。そして、ウクライナ軍は南部ヘルソン州において、3方向から反転攻撃をしていたんだけど、5つの軸ではヘルソン市の北部でロシア軍に占領されたブラホダトネの集落を奪還し、高速道路 M14 のキセリフカで激戦になったまま、その地のロシア軍の抵抗が激しく前進を阻まれていたよ。残る2軸は、ヘルソン州中北部のロゾベに設けた橋頭保からヘルソン市のロシア軍を攻撃する軸であり、スクイースタボクとベジメンネの両集落を奪還し、D2207 号線を南下して激戦が展開されていたんだけど、ロシア軍陣地を迂回した部隊によってそこでの前線を突破したんだ。その後は3軸とも少しずつ前進を果たし、ヘルソン州北東部では、アルハンヘルスク、
オリヘネを奪還した上でビソコピリアも奪還して、次第に南下する動きを見せていて、ノボボスクレセンスキも奪還したと伝えられているね。しかし、ヘルソン州には東部戦線から援軍として移動してきたロシア軍の精鋭部隊が配置されているほか、ヘルソン州全体ではロ軍の配備立て直しがなされたこともあり、ウクライナ軍は苦戦を余儀なくされ、ロシア寄りの軍事ジャーナリストの中には戦線が膠着状態になればウクライナ軍の反攻は頓挫して、ウクライナ軍そのものが壊滅する恐れがあるなどとの主張が散見されるようになっていたみたい。しかしウクライナ軍は、ポーランドなどから200両以上を供与された T-72 などの旧ソ連製戦車や、西側諸国から供与された各種の兵員輸送装甲車などで編成された機構部隊を、密かに北東部のハルキウ州に集結させていて、その援護としてイギリスから供与された多連装ロケット砲システムマース M270 による、長射程ロケット砲や 155mm 榴弾砲を当てるなど着々と体制を整えていたんだよな。ウクライナはしっかり先を見据えた行動をとっていたってわけだね。このウクライナ軍の動きを結果的に陽動作戦となったとする軍事ジャーナリストもいるんだけど、ゼレンスキー大統領自らが、ウクライナ軍の移動などの状況を SNS などで上げないようにとの依頼をするなど、徹底的に情報統制を実施していたことから、ウクライナ軍は明らかに陽動作戦を計画し、目的はハルキウ州からドンバス地方の解放であったとの見方が大勢を占めているよ。9月6日には、東部ハルキウ州のイジューム市及びクピャンスク市の奪還に向け、ウクライナ軍機構部隊が総反撃を開始しており、笛を突かれた形となったハルキウ州のロシア軍は戦術したように、新編成された機構部隊の前に階層に次ぐ階層を重ね、ウクライナ軍機構部隊は1日 30km ものスピードで進撃を続け、これは第二次世界大戦時の1944年にアルデンヌにおける連合軍の進撃速度に匹敵するとされているんだって。9月10日にはクピャンスクを奪還し、前進してきた M270 マースや M777 榴弾砲などによって全面のロシア軍陣地に猛攻撃を加えているぜ。そして、戦車部隊はイジュームに向けて南下し、イジュームでロシア軍空挺部隊と市街戦を展開した後にイジュームを奪還したってわけだ。同じ10日、スラビャンスクの東方からもリマンやヤンピルにウクライナ軍は攻撃を開始し、11日にはクレミンナ、スバトボまで進撃して、セベロドネツクの近郊リシチャンスクに到達して戦闘が発生。これはルハンシク州内にまでウクライナ軍が攻め込んだことになり、この方面のロシア軍も崩壊したと見られているよ。これほどまでのロシア軍の崩壊ぶりは、ウクライナ軍の陽動作戦によって正規軍の空挺部隊や、戦車部隊などの精鋭部隊を東部から南部ヘルソン州やドネツク州に送ったため、ハルキウ州には軽装備で戦意の低い募集兵部隊や、ルハンシク共和国 LRP やドネツク共和国 DRP から招集されて戦闘に不慣れな新ロシア派武装勢力の部隊が多く、ウクライナ軍の攻撃に浮き足だったことが大きいとされているね。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。